出るぞ。本当にマジでいのにな、こいつ。何がハンターやねん。卑怯者や、ただの。人のことを襲いやがって。何がハンターや。卑怯者や、そうやって人のことを後ろから狙ってさ。ほんとクソマジで。何がハンターや。卑怯者が。ちょっと待って。すっげえ怖い、このゲーム。このゲームめっちゃ楽しい。超楽しい、このゲーム。マジで。このゲームマジで楽しいわ。すごく楽しい。やべえ、出遅れた。出遅れてないですよ。何も進んでないんで大丈夫です。大丈夫です。何も進んでません。何も進んでないので大丈夫です。つら。何も進んでないので大丈夫です。さっき始めたばかりみたいな感じになってます。